例えばイズルのね、うん、イズルについてなんかイズルのツイなんかことをツイートしてる人とかがたまにね、なぜかね、うん、僕は一回見ちゃったからかタイムラインに流れてくる。いやイズル君は歌が本当に素敵だなとかね。いや何のターン今ここどういうこと？いや流れてくるのよ。流れてくるのね。はいはい。なんかね嬉しいそれを見ると。は？これはなんでだろう。いやだから別に僕ね他の人が褒められてても別に嬉しくないのよ基本的には。うん、いずるのみ嬉しいの。これはなんで？いや知らねえよそんなの。これは何？気持ち悪いな。いや本当なのよ。でもなんかねもしかしたら自分の子供のように思ってるのかもしれない。いずるをうざっ。それうざい、全然嬉しくないんだけど、うん、本当にそうなのかな。やっぱ子供だと思われてんの？我が子のように感じるのかもしれないな。あそうなんだ。うん全然嬉しくないよ。これちょっと言っとこうと思って。つまりは舐められてるってこと？いや舐められてるんじゃない。本当になんかね、いやもしかしたら僕は応援してるのかもしれないね。いずれをね推しなのかもしれない推し、うん、なんか推しだと嬉しいって言うじゃない。僕推しいないのよ正直。うん、うん、でもやっぱねこう世間から評価されてるとやっぱ嬉しいわ。でもね楽、うん、なんかそのさっき親みたいな感覚って言うじゃん。うんうん、あんたがね、あんたが、あ自分が親、あんたがなんか俺親みたいやわって言ったやん。ああ自分がね、うん、はい、まあ俺関わる人が結構年上の人が多いから、そうもう最初から「ああもう僕ピッチピチの二十歳でーす」みたいなさ、なんかすっごいね楽、そのなんか若造として扱ってくれたりとかさ、あ保護者目線からの扱いをしてくれるのはね楽なんだよね、精神的に。そしてじゃあこれからはうん見ていこうかな、うん、だからね俺多分結構なんかなんならさ良くない良くないよ、うん、良くないけどなんか全然目上のスタッフさんに、うん、ガキみたいな態度で接してる時あるからさ。でもそれでもなんか、うん、もういずるくんは子供だなーみたいな感じで許してくれるからさそうラッキーって思って。歯が、うん、そうだね。あ、歯磨いてるね。歯磨いてる。ね、それで千本桜演奏してや、その音で。はあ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 。違うな。すげえだな。